空母クイーンエリザベスが南シナ海、東シナ海へと軍事協力のため派遣されます。今回韓国にも寄港しますが、実は警告の目的との話もあり、詳しく見ていきます。北朝鮮への背取り行為が国連も我慢の限界との噂も。現地時間の2021年5月22日午後、イギリス海軍が誇る最新鋭の航空母艦クイーン・エリザベスらの艦隊が母港であるポーツマス海軍基地から出港、極東地域への航海に乗り出した。イギリスが自国から遠く離れたアジア太平洋地域にまで航空母艦クイーン・エリザベスらの一大空母打撃群を派遣するのは国を挙げての大事業でもあり、昨年から注目が集まっていた。出航前の航空母艦クイーン・エリザベスには同艦の艦名でもあるエリザベス2世女王をはじめ、現首相のジョンソン氏らもその船出のセレモニーに姿を見せ祝辞を述べるなどしている。クイーン・エリザベスは基準排水量4万5000トン、満載排水量6万7699トン、全長284メートル、全幅73メートルの通常動力型の航空母艦で、2017年に就役、同2番艦、プリンス・オブ・ウェールズの同系艦だ。アメリカの大型原子力航空母艦のようなカタパルトやアレスティングワイヤー等は装備しておらず、艦載機としては短距離離陸、垂直着陸が可能な F-35 ライトニング 2V 型をスキージャンプ式の発艦で運用する。またこの艦載機である F-35 ライトニング 2B 型を運用するのはイギリス空軍とアメリカ海兵隊の2つの飛行隊が担当しており、両国が同時活用する初のクロスデッキ運用艦としても巧妙だ。クイーン・エリザベスにはイギリス空軍とアメリカ海兵隊の2つの飛行隊で合計18機の F-35 ライトニング 2B 型を搭載しており、他にも対潜哨戒、任務用のヘリコプター等も運用する。スキージャンプ式の発艦方式のため、固定翼機の早期警戒機は運用することができず、アメリカの大型原子力航空母艦ほどの行動半径を得ることは困難だが、早期警戒用のヘリでの対応を実施予定だ。今回イギリス海軍はクイーン・エリザベスの護衛に45型駆逐艦2隻、23型フリゲート艦2隻と、おそらく攻撃型の原子力潜水艦1隻、補給艦等で空母打撃群を構成させているが、これに多国艦艇も一部加わる。1隻はアメリカ海軍のアーレイ・バーク級イージス駆逐艦ザ・サリバンズであり、もう1隻はオランダ海軍でゼーベン・プロヴィンシェン級フリゲート艦エバーゼンだ。アメリカのアーレイ・バーク級イージス艦は日本でも馴染みが深いので割愛するが、オランダ海軍のフリゲート艦エバーゼンがこの空母打撃群に参加していることには政治的意味合いが強いとされている。これはクイーン・エリザベスの空母打撃群がそれを随伴させていることで、NATO 加盟国の艦艇をも加えていることから、イギリスやアメリカのみの思惑だけでないと内外に示すものと考えられている。
フリゲート艦、エバーゼンは、基準排水量4400トン、満載排水量6050トン、全長 144.24 メートル、全幅 18.8 メートルの艦隊に、54口径 127mm 単装砲1機、MK41 型、VLS40 セル等を主兵装として実装している。エバーゼンハデゼーベンプロビンシェン級フリゲート艦の最新艦にあたる4番艦であり、2005年に就役を果たしており、後部の飛行甲板から大型の NFH90 ヘリの運用も可能だ。これらクイーン・エリザベスの空母打撃群は、大西洋から地中海、インド洋と航海してアジア、太平洋地域に向かうとされているが、その過程で複数国との軍事演習も予定されている。軍事演習に止まらず、地中海に進出した際には、艦載機によるイスラム過激組織、イスラム国勢力への実際の攻撃にも参加すると、召されており、実戦を経ながら、航海を重ねるものとみられる。クイーン・エリザベスの空母打撃群は、これらの6ヶ月以上に及ぶ航海の中で、40カ国以上を訪問し、それらの国々で、累計70回以上に及ぶ、軍事演習を敢行する予定で、これには、日本も当然含まれる。日本では、今回の、クイーン・エリザベスの空母打撃群の、アジア、太平洋地域に向けた航海を、強力な中国包囲網の一角に、イギリスが加わるものだと、大いに歓迎ムードだが、危うさもある。それは、地元イギリスのデイリー・メール紙が報じた内容であるが、日本への寄港に際しては、クイーン・エリザベスらの空母打撃群は、台湾海峡を回避する航路を選択するだろうとの予測だ。アメリカは、中国との周辺海域でのつばせり合いの中で、頻繁に台湾海峡へ、艦艇を通過させ、南シナ海方面への、航行の自由作戦を敢行しているが、こうした動きは、クイーン・エリザベスらは、見せない可能性が高い。イギリス連邦国としては、オーストラリアやニュージーランドが、アジア、太平洋地域には存在するが、両国は新型コロナウイルスの、蔓延までは親中路線が明白であり、今も、経済的には、依存傾向にある。こうしたイギリス連邦国への軍事的プレゼンスの回復も、クイーン・エリザベスの空母打撃群の航海の目的には含まれているかと思いきや、直接的な中国への刺激は避けたいとの本音もありそうだ。